すごいぞ弟よ。まさかここまでとはな。ああ、想像以上だ、兄さん。俺は世界で一番強い男を目指していた。最強の男、それが俺の夢。キョーキョキョキョ、ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。弟よ、これを飲めば求めていた力が手に入るぞ。これ飲むの？ああ、飲みやすいようにイチゴ味にしておいたさ。兄さん。これならいけるぞ。俺の頭脳とお前の筋肉、最高の知力と最強の肉体を求めた俺たち兄弟がその力を合わせれば、地上の全てを征服し王になれる。すごい。いいぞ弟よ、数万人は死んだ。よし、このまま隣町も掃除だ。ああ、兄さん、これだ。これこそ俺の求めていた最強の力だ。緊急避難警報です。 D 市に巨大生物が出現しました。巨大生物は B 市に接近中です。そうだ、蹴散らせ、見せつけてやれ。俺は最強の男、俺は最強の男、俺は最強の男。どうだ弟よ、最強の男になった感想は？て、誰か乗ってる。パンツ履けよ。肩に乗ってるやつを殺せ。どうしてこうなった。俺はただ強さを求めていただけなのに、やっと最強の男になれたっていうのに。誰だか知らんが、お前のせいで兄さんが死んだ。俺たち兄弟の力。俺は最強だ。だから何なんだ、虚しい。だよな。圧倒的な力ってのはつまらないもんだ。あっ。